あれ？なんかこの動画昨日も見たよなって思ってる人は多分それ錯覚なんで、まあそんなこと気にせずに最後まで動画見てってください。はい。どうもサムネ翔です。今回は名探偵コナンがツッコミどころ満載だったので、そちらに突っ込んでいきたいと思います。もしこの動画が少しでもいいなって思っていただけたら、チャンネル登録と高評価していただくと本当に僕喜びます。はい、喜びます。あと僕のチャンネルは不定期投稿なんで、割といつ動画出すか分かんないんで、もしよろしければ通知ボタンをオンにして次の動画を待ってくれてたらめちゃくちゃ嬉しいです。それでは見ていきましょう。これだ。1、2、3。まず最初に名探偵コナンに登場するキャラクターの中で圧倒的な人気を誇るキャラ、怪盗キッドなんですが、なんとまさかの喫煙者だったらしいんですよね。うわ、かっこいい。いやでもちょっとこれ意外やったな。怪盗キッドタバコ吸うんか。いやマジか、びっくりやな。いや、ルパンやないかーい。そうなんです、これ実は映画ルパン三世 vs 名探偵コナンザムービーで、ルパンが怪盗キッドに変装しているシーンでタバコを吸っているみたいなんですよね。このシーンを見た怪盗キッドファンは疑似喫煙シーンを見ることができ、キュンシする人が続出したとかなんとか。うん、ちなみに僕もこのシーン見て濡れました。続きまして、何やらあゆみちゃんとアイちゃんがメイクをしてみたそうです。あ、やっぱりアイちゃんはメイク似合うね。うん、めちゃくちゃか。あゆみちゃん、あゆみちゃん、あゆみちゃん、それちゃんと鏡見てやった？うん、あのね、エレキテル連合みたいになってる。続きまして、犯人が黒タイツの時と別人すぎるみたいなんで、そちらを見ていきましょう。これが犯人のおばあさん、まあ普通の小柄なおばあさんって感じですよね。これが黒タイツ姿になると、おばあさんどうした？お前黒タイツ着た瞬間見た目強なりすぎやろ。そりゃ犯人もわからんわ。おっちゃんごめん、バババのバーロー。致死量。これは Google でコナンって調べてる画像ですね。もしかして工藤新一？カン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 、あかんよ。一番もしかして出たらあかんワード、もう絶対ラン姉ちゃんに Google 使わせたらあかん。願い事、新一だとバレませんように。バレるバレる、これでバレる。早く元の体に戻りたい。うん、切実。続きまして、コナンの犯人の目を変えると別人になるそうです。これが普段の犯人の目ですよね。うん、なんかもういかにも犯人って感じがしますよね。でこの目を変えてみると、わお、なんかすごいね。もうこの犯人は夢と希望に満ち溢れた顔しとる。兄さん、僕たちやったよ。ああ、やったな、たかしみたいな感じのやつ。うわ、この犯人もいかにも悪いこと話してそうっすね。これが目を変えると、いや意識高い営業マン。んー、実力俳優の顔、多分どんな役でもこなせる。いや、この犯人もザ・盗撮って感じがして、めっちゃ、いや、お遊戯会見に来た時のパパの目。これは麻薬。ペロペロペロ。あ、コナン君完全に味しめたぞこれ。粉ペロ。これは青酸カリ。いや、コナン君それガチでアウトのやつ。青酸カリは死ぬやつや。ほら、突然ですが皆さん、この動画をご存知でしょうか。いや、塩の振り方独特すぎで有名になった人なんですけど、何やらこれをコナン君も挑戦してるみたいなんですね。おー、なんかコナン君がやるとやっぱ綺麗に見えるね。うん、なんか博多の塩でも巻いとんのかな。これは青酸カリ。あかん。